熊が目撃されたのは札幌市西区山手の三角山の山手登山道入り口から300メートルほど進んだところです。警察によりますと、今日午前2時前、ナイトハイキングをしていた男性登山客が茂みの音に気づきライトを向けたところ、山の方向に立ち去る熊1頭を目撃しました。近くには熊の糞も落ちていたということです。熊が目撃されたのは住宅からおよそ200メートル離れた場所で、付近では先月も熊が目撃されています。警察は複数の登山道入り口で朝から訪れる登山客に警戒を呼びかけています。